山笠渡りの愉快な生き物長図鑑から生き物たちのすごい生き様を紹介。オグロプレーリードッグ編。オグロプレーリードッグの遠くまで響く鳴き声は重要なコミュニケーション手段。天敵が近づくと警報の鳴き声で群れの仲間に知らせる。今回はこの鳴き声の秘密に迫る。プレーリードッグの天敵は数多い。それぞれの捕食者にきめ細かい対策が求められる。例えばワシが現れたら大きさ、色、形、速さも鳴き声で説明できるのだ。侵入者が人間でも大きさ、何色の服を着ているか、銃を持っているかどうかも鳴き声で表現できるというのだ。言葉は人間だけのものではないのかもしれない。